どうも、お話し方のチャンネルです。福ちゃんです。鈴木福です。こんにちは。福君、今日のご説明お願いしますよ。はい、いいんですか。我々が今どこへ向かっているのか、はい、今から僕たちはアンさんに会いに、アンさんを迎えに行きます。ついに、はい、すごい今年中にちゃんと実現したね。いや本当嬉しい。誕生日迎えたらみんなで乾杯しようっていう風にお二人がね言ってくださってて、そうそう、だからそれこそ前回、うんうん、福が YouTube 出てくれて、うん、その話になったじゃん。そう、誰が、ま、1月ぐらいか、うん、いやあんちゃんがね基本的にほら、そうフランスじゃんと行き来して、そうそうそう、出たのでね、どういったタイミングでとかは言ってたんだよね。オリンピックとかいろいろ言ってましたけど、うん、そうそう、東京で実現しましたよ。 やった本当に良かった。しかも福もね無事20歳に、そうなんです、なりました。いや楽しみだね。いつぶり、会うの、うん、あんちゃん2、3年ぶりぐらい。あんちゃん会ってんだ。でも2、3年前、そう、うんうん、その時に連絡先を聞いて、そっかそっか、そう、でもだって3人で会うのってもう10年以来、12年ぶりそうだよ。うわ、俺多分あんちゃんのそんぐらいぶりじゃないかな。多分撮影以降、うんうん、お会いしてないと思う。マジか。なんか2人とも、まあ、アンさん久しぶりではあるけど、うん、お会いしてるからそんなに変な感じはしないけど、いや俺なんかちょっと不思議な感じそわそわしてます。うん、服がこんな大きいそうですよね妖怪人間は本来その年は取らずに、うん、ずっと同じ姿でいるはずだから。そうなんだ、ね、僕はね成長したからもう妖怪人間できないけど、不思議だわ、こうやって3人が揃ってね。あれ舞台はそういえばもう終わりました。終わった。あ、はい、お疲れ。いかがでしたか。結構もうハードだったんですけど、うんうん、めちゃくちゃ楽しかったです。楽しかった、はい、じゃあこの夏は、この夏はそうですね、まず今大学生やってるんで、うん、大学と、まあ、他のお仕事バラエティとか、まあ、あとドラマもねちょっとずつやって。普通に電車で来たよね今日も今日は電車で、はい、もういつもどの辺っつったら、いや駅降りてとか。そうですね、電車いつも乗ってるからそっか、普段も学校とかも当たり前に電車か。そう、いやだからなんかタクシーとか、うん、お仕事でとかで乗らせてもらう時ありますけど、うんうん、自分でそんなに利用しないか。基本的には電車ですね。あ、そっか。だから服にとっては当たり前だけど、駅降りましたと、駅の目の前ですとか、えっ、あ、そうか、一人、しかも一人で来て。そう、今日はねマネージャーさんとかも、そうだよね、もうほぼプライベートみたいな。いやそうだよ今日、うん、そうそう、だってあんちゃんもだって生活全然変わってるわけじゃん。いやそうだって、ママだし、ママになって、日本じゃないし一番の変化。でも服もそうじゃん。まあね、そうね、大学生になったし、20歳になったし、大学生になり、だ俺だけは多分当時で一番何も変わってないの。ああ、そうか、今話してて本当そう思うわ。俺だけ何も変わってないわいやあのね、今日は2人でまず合流して、うん、あんちゃんのお仕事してる、うん、ところまで迎えに行こうというねことだったんですけど、ちょっと早く終わったみたいで途中合流という。はい、でも今日もなんかあんちゃん朝から大変ね、写真を送ってくれたね。そうそうそう、お仕事中の真夏なのに暑そうな、ね、服を着て。でもさすがのモデルさんですよ、うん、スタイルが本当に暑さ、写真送ってくれてたじゃん、うん、服といい写真だったね、うんうんうん、ちっちゃい頃の、ちっちゃい時のね、撮影中のあれさ、ね、多分、うん、いやちょっと緊張するわでもなんかいろんな人が3人で会うのを、うん、なんか見たいって思ってくれてるでしょうからね。よかったですね、こうやってもらえてるのであればありがたいよな、うん、やっぱでも本当にその年代ってやっぱ1年1年の変化が大きいもんね。そう、本当に1年のスピード感がやっぱり速くなってるなっていうのはすごい感じてて、うんうん、一瞬一瞬本当に過ぎてしまうなっていうのを、なんかいろんな大人の人たちがもっと速くなるよっていう風に言われるから、うん、確かにね。そうだからまだまだ感じてる長さは長いんだろうけど、うん、でもそれこそ大学2年生になって、うん、まあ、もう半分に近づいてる。そうだね。なんかどういう風なビジョンで卒業するのかというか、ほう、ただただ卒業してしまうのかみたいな、うん、
すごい焦りを感じてて、目標を持ってね、そう、自分の軸というか、うん、これに対して研究するとか、なんかすごく素敵な文章を書けるようにみたいな、うん、そういうことを考えてると、もう自分の実力不足をすごく感じて。ああそう。どんなことが今メインで勉強してるの？もともとはなんか結構哲学とか、哲学そうをベースにした研究をやらせてもらってたんですけど、ああ今ちょっと違う方向に行こうとしてて、まだ全然定まってなくて、演劇とかお芝居とか、うん、自分の今までやってきたことを生かしたいなっていう気持ちはすごくあるんですけど、それをどういうアプローチでいろんなことを吸収して自分の中で消化していくのかみたいなのがいろいろあるからこそ、選択でも、そうか、選択肢があるからこそ難しいし、お仕事に対して一生懸命になりたい自分もいるし、だからといってお仕事を抑えてまで大学生ってことを本気でやったことが、なんかその後から、あの時あのお仕事やってればとか思っちゃったら嫌だなとかも思って。難しい悩みだな、それって。でもまあ充実はしてるわけでしょ。そう、本当に楽しくてね、毎日すごい贅沢な悩みでもあるもんね。そうそうそう、選択肢が。でもさ、極端なこと言っちゃうと、今これだを絶対、なんだろうな、間違えちゃいけない選択ではないと思う。あ、うん、だから何か本当心が動くものときめくものに進んでみて、うん、でもその進んでる過程でさ、あ、こっちもいいなってことがあっても全然いいと思うと、うんうん、ちゃえば。だって鈴木福の人生の歩みっても鈴木福でしかないわけだから、うん、周りと違うのも当たり前だしさ、うん、なんかその辺はそう思うし、あとこれからもあんちゃんにもね、あんちゃんもすごいやっぱり独特なね、うん、若い時から一人で海外行ってさ、うん、モデルさんやられたりとか、うん、パリコレとかさ、なわけでしょ、うん、本当に勉強家だからね。ちょっといろいろ聞けんじゃん、うん、西日が、夏だね、暑い ね夏バテしてない？大丈夫です、大丈夫、元気です。さあ、いよいよ十数年ぶりの再会。なんで待機なのかな。外でレディーファースト、扉を開けてあげたらちょっと緊張するわ。え？緊張しない？緊張？そんなに僕は楽しみの方が強い。俺めちゃくちゃ緊張するんだけど。あ、お久しぶりです。お久しぶりです。いました。久しぶり、お久しぶりです。お邪魔します。どうも、ご無沙汰してます。どうも、ご無沙汰。そして久しぶりなのがこの車でっていう ね、いいね、ドライブもう10年以上ぶりですよ。やばくない？久しぶり、久しぶりです。いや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 、嬉しいな。実現しましたね。実現しました。ということで改めまして、はい、アンさんです。お願いします。イエーイ、イエーイ不思議、嬉しいな。だって俺撮影以来だよね、舞台挨拶とか。だよね、だから2012年だよね。だから12年ぐらい。怖っ、怖っ、なんでこんなになってんだもん。そうだよ、本当だよね。じゃあ出発します。はい、お願いします。妖怪ドライブ、妖怪ドライブ、妖怪ドライブ行きましょう。レッツゴー、レッツゴー。ありがとうございます。なんかお迎えしていただいて。いえいえ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。めちゃくちゃいい写真、さっきのあれ、なんかいろいろ遡ってたら携帯に残っててね。懐かしいね。懐かしいよ、まあっという間だね。いや、さっき話してた服と、うんうん、俺だけなんかほんと変わってないと。服はさ、大人になっていくわけじゃない、うんうん、で、あんちゃんもお子さんがさ、いらっしゃったりとかさ、ね、うんうんうん、俺で言うと、いや、なんも変わってないなと思って。いや、大人っぽくなったんじゃない？まあ、それはね、お互いね、現場でみんなでキャッチボールしたりとかさ。そう、我々だって20代だったわけでしょ。20何歳ってこと？25とかだった。25、そうだよね。若かったよね。若かった、若かった。まだまだ元気だったな。今の僕の方が、うん、当時のそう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 、お二人に近い。そっか、だって5年後ってことでしょ。そうだ、そうだね。わー、いやー、でもさ、こんなに私20歳の頃しっかりしてなかった気がするって。それこそだって、あんちゃんとかさ、一人で海外行ったりとかさ、モデル事務所、あれは何歳ぐらいの時？それが18、9ぐらいから海外行って、20歳ぐらいやっぱり絶賛海外で、でしょ、モデルやら何やらしてたかな。
それ単身で行ってるわけでしょ。うん、でも明確に私はもうモデルになるみたいなのが、いやないないない、だって背が大きくなったからっていうだけだもんほらほらね、うん、ちょっとしたきっかけでいいんだよ、まあ、なんか選択肢が今いっぱいあって、そうそうやりたいこととか、なんかこういうのだったらやれるかなとかいろいろ考えてると、うん、なんか焦っちゃって、あでもさずっとさ忙しかったから、うん、なんかゆっくり旅行とかあんまりしてないじゃない今まで。そうなんです、プライベートで、まあ、家族旅行とかで海外行ったりとかはあるけど、うん、ほんとないから、旅行っていう旅行が、ね、若者よ旅をせよだよね。一人旅は服してみたい、うん、あでも俺二十歳ぐらいの時にそれこそパリに初めて自分でエア取って、ホテル取ってっていうのをやって、ドキドキ、電車乗ったり。それは何日間ぐらい？それもでもね、5日間ぐらいだったと思うな。いや、ヨーロッパで5日6日だともう一瞬だよね。中3日かね、それぐらいだもんね。だけどね、なんか忘れられない旅だね。なんか自分のそのちっちゃさも感じたというか、うん、東京だってさ、一応亀梨くんキャーみたいなのされてたわけじゃん、うんうん、電車乗るのにもさ、どうやって乗るのから始まって、うん、スリに合わないようにカバン前にこうやってやってさ、うん、地図とかこそこそ見て観光客だとバレないようにとか、うん、そんなことしてたわ。私はだから逆にもっと20代を忙しくしちゃったけど、うん、なんかもっと自分の時間とって、やっぱりそれこそ一人旅とかプライベートの旅をした方が良かったのかなって今思うと、うん、20代どんな感じだった、あんちゃん的に。自分の、いやもうなんか息つく暇もないぐらい、なんか仕事仕事、幸い仕事で海外とか地方とか行くから、はいはい、うん、それでいろんなとこ行けたなとは思うけど、うん、なんか自分でこう時間を作るっていうことをあまり、自分自身のね、うん、そうそう、もっとなんか遊んだり、うん、一人旅もそうだけど旅とか。え、何歳で帰ってきたってこと？でもね、行ったり来たりずっと、もともとしてて、18、19、20、21ぐらいまでのなんか3、4年ぐらいかな、うん、いっぱいいろいろ海外行ってたのは。で、そこから女優始めて。それすごい、言葉とかさ、どうしたの？ノリっすねたくましいな、やっぱり。しかもさ、モデルだとそんなに喋んなくて済むし、なんか今どうですかとか、はい、ハローぐらいななんか感じで終わっちゃうから、 あんまり語学もね、そこまで育たずに今まで来て。すごい。いや、撮影当時とかもそうだけどさ、たくましさっていうのは圧倒的にあったよね。なんかベラのね、男らしさみたいなあったよ ね、かっこよさが。いやでもすごい当時も刺激になったな、俺は。そう、いやなんかでもなんかみんなめちゃくちゃ忙しかったよね、うん、だってそうだ ね、ポスター撮影とかも服は別だったけど、俺とあんちゃんとか結構もう深夜帯だったよね、仕事終わってきて。そう、それでさ、妖怪人間の時やっぱ業界的にも今よりずっとまた、うん、めちゃくちゃな時代だったというか。そうだね、だからあれがいやいや、今は絶対ありえないですけど、あれがあったからみたいなところはあんのかなって僕はすごい思いますね、うん、あの頃の、まあ、僕らっていうか、その、うん、いわゆる子役たちは相当、うんうん、頑張ってたよな。頑張ってた、やっぱね。でもこの時間に返さなきゃいけないからってさ、うん、もう服側だけバーって撮って、そうそうそう、夜中とか俺とあんちゃんとかはもう本当になんか台本をベロだと思って、そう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 、でなんかね、やっぱね、悔しくてさ泣いちゃってたよね。帰りたくないっすよね。そうそうそう、なんか、まあ、子供扱いじゃないけどやっぱりね、うん、みんなと仲間のつもりだったけど、やっぱり大人たちは返してあげたいって思っちゃうし、ね、それもルールもあったしね、8時までっていう。そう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 、懐かしい。寒いっつってみんなで段取ってさ、固まって、うん、青春だよなんか。いや本当、いや楽しかった、ね、ちょうどだから 10月期だよね、あれ。そうですね、10月期だから。そうそうそう、寒かったんだよね、で妖怪人間 ね妖怪から戻る半裸だし、うん、そうそうそう本当だよね、すごい過酷だよね、うん、意欲作だったよね。だってあれ始まる前までさ、みんなえっていう反応多かったよ ね、 うね、なんかどうやってやんのみたいな、頑張ってねみたいな、なんか、なんか そういうのが僕は全く分かんないから。そっか、そう、色物、言っちゃえば色物なわけじゃんね、普通のね、うんうん、で当時も今みたいにさ、その CG とかももちろん頑張ってね、素晴らしいもの作ってくれてたけど、まあ、ほぼ特撮みたいな、ね、そうだね、うん、ところもあったし、 CG じゃなくて本当に特殊メイクで鱗とかさ、ね、描いてたりとか本当だよね、ムチとかのさ、しなりとかでさマジでムチ振ってたからマジで頑張ってたよな、ね、うん、当たんないみたいな、当たんないようにね、逆にねムチ練習してたな、ムチ練習してたよね、うん、的に当てるようにとかさあとさ、ヒールだったじゃない、そう、足場が悪い場所、うんうん、我々妖怪行くじゃん、うん、
そうそうそう、土の場所とか行くとさ、そのヒールがさ埋まる、そう、スコッと入っちゃうみたいな。1話と2話でちょっともうこれ無理だわって言って、ピンヒールみたいな、ね、ピンヒールだったのをちょっと太いヒールに2話ぐらいからしれーっと変わってる。やったな、覚えてる。ほらちょっと無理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 ってズボってなっちゃうから、うん、そんな苦労もあったね。あったあった。そうだよ、なんか山の中で俺毛とか剃ってたもんやっぱ、うん、妖怪なんでちょっと毛が不自然ですよねつって、そうだよね、人間っぽく見えちゃうみたいな、ね、メイクさんがウィーンって割れたぐわー全身やられてた。うわあのその3人で集まる最後の機会っていうのが、うん、やっぱり映画ができた舞台挨拶で、うん、その最後の最後で私が病欠しちゃったんだよね。そうだ、それっきりだよ。そうだから、それがすごいね、もう心残りで、もうどうしてもやっぱりね、なんかもう発熱をしてしまいみたいな。もうそうだ、ちゃんとだからバイバイできずに。そうなの、悔しかったな、なんでここなのっていう、そうだね、それっきりだ。悲しかったな。でなんか写メをね、2人が送ってくれて、なんかずっと3人一緒だよみたいな、なんかこういうさ、なんかちょっと後で腕を当たる、なんかさ、あったじゃん、なんか妖怪ポーズ作ってね、妖怪ポーズみたいな、おはよう会とかで、それのなんか1人分空いたみたいな手を作って写真で送ってくれて、うーごめんみたいな、青春写真ね、そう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 。いやでもなんかほんと青春だったな。なんか性別とか年齢とかちょっとなんか超越した、うん、一応三つ子みたいな感じだもんね、そうだね、一つの細胞が分かれみたいな、なんかそれになんか伴ったなんかさ、撮影外の時間も、うん、だから本当特殊だな、なんかなかなか作品でこういう関係値って、そうですね、珍しいぐらい、そうそう、あんなになんかずっと一緒っていう現場ないです。そうだね、ずっと3人一緒だし ね、基本的にね、うん、でもあの時だって7歳くらい、7歳、8歳、私が今ちょうどね、うん、子供が、うん、上の子が8歳で、うん、そう、そう、すげえ。いやあの時にあれをやることの大変さがね、改めて分かるというか、そう、僕もなんか、ね、やっぱ弟たちが、うんうん、の年齢とか見てると、あ、この年に自分やってたんだとか思うとだってあの前にだって丸森でしょ。そうです、ね、1年生の4月クールが丸森 で、 そうそう、で10月クールが、そっか、同じ年なんだ。そっかえ、お子さん8歳、8歳、すげえ8歳と、で7歳、今年7歳、うん、超ママじゃん。超ママっすよ。すごいね。で、うん、お仕事もで海外でしょ、基本今基本海外で。すげえママじゃん。ママなんですよ。いや だってセリフも覚えるのもそうだし、感情さ、何度も。どう時間使ってんの、時間の配分。いやいや、もういっぱいいっぱいですよ。さっきもね、移動中もカーッとか寝てて妖怪人間の時みたいな、あの、うん、結構夜までの撮影とかは、うん、ほとんどできないから。それはそうだよね、うん、でもなんかその辺はなんか全体的に変わってきてるよね。そう、業界的にもね、うんうん、あんまり早朝深夜って基本なくなってるよね、あの、少なくなってるというか、よっぽど必要じゃない限りは。でもなんかそれこそちょっと噂レベルで聞いた話だと、うんうん、なんかあんちゃんとかがやっぱドラマとか入った時にちゃんとそれを定義してくれた、なんかその撮影スケジュールとかも、お子さんがいらっしゃる方とか、うん、そういうこととかも含めてなんかちゃんとしていきましょうよみたいな、うん、なんかいつらへん、いつぐらいだよ、結構前だよ。ベムの時じゃなくて、ベムじゃない、全然、お子さん生まれてから、生まれてから、そう、そういうのがあって、うんうんうん、なんか結構変わりつつあるみたいな話を、うん、聞いたことがある。あ、本当。でもいい流れになってるみたいな、ね、なんかすごい最近は働くお母さん多いし、うん、次はあれだね、スタッフの方だね。そうだね、そう、あのやっぱり女優さんはだいぶ工夫してもらえるようになってきたから、だからすごいなと思って、なんかそのこと自分のことだけじゃなくさ、うん、今後やっぱ我々の世代でいうとさ、うん、改善できるものとか責任をちょっとさ問われる立場でもあるじゃない、うん、相変わらずたくましくすごいなと思って言うだけ言う。でもなんか女優さん同士でなんか連絡が来たり、ドラマとかどうやってやってるのかなって情報交換したいみたいなことで、共演したことない方とかから連絡来て、私はちょっとこういう感じでやらせてもらってるのとか、世代で言うと多分ママとしても結構やっぱ早いね、ママ先輩にもなるケースが多いよね。現役ママだとね、そうかもしれない。そうだよね、うん、3人だしねそうだよね。今はだから向こうだと思う、フランス語ってこと？子供たちはフランス語の
が結構喋れるようになってきて、で今、うん、セルフレジとかだから意外と使う機会が私はなくて、ちょっとやばい。でも学校のこととかさ、そんなんね、翻訳ボーンですよ。マジすごいな。携帯でスキャンしたりとか、うん、PDF そのまま翻訳かけたりとか、まあ、あとは、ね、友達に聞いたりとかもあるし、基本でもなんかそういう、いやそれがすごい、それで 動いてやりきる力というか、うん、どうにかやるわけじゃん。ダメだったら戻ればいいし、またたくましい、素晴らしいです。なんか現場もこういう話してたな。そう、男同士、男2人が、男2人なんちゃう、そうだよね、よし、こうしよう、頑張ろう普通に会話してたもんね、7歳児とね。してたね、本当だよ、ね、いや俺めちゃくちゃなんかそう緊張なのか、なんかすごいそわそわしてた。十何年ぶりじゃない。うん、だから私服のあんちゃんに会うことがまずなかったもん。なかったね。現場行くとも衣装じゃんそうだよ、結構あの先の方だったね、確かにね。そうそうそう、特殊メイクとかもあったから、うん、だってさ、なんならさ、だって熱愛報道あったじゃん、我々。ああ、何なの、何なの聞いたことある。 お父様のなんか名前が出てきた。そう、なんか挨拶に行ったそれだから撮影当時とかごめんけど連絡先すら交換してないんだわみたいな。そうだよね。別に仲良くなかったから連絡先交換してないんじゃなくて、うんうん、マジでさ、その必要ないぐらい密度で会ってたし。だし今ってさ、それこそなんかいろんなアプリとか出てきて、うん、イージーなんだけど、まだ当時ってさ、あんまそういう LINE とかね、だから共演者と絶対交換するみたいなことはなかったよね。なかったなかった。そんなグループラインみたいなのも、ね、その数年後ぐらいにできるかなみたいな。だから僕が最初にその携帯電話をもらって、うん、父が使ってたガラケーを亀梨さんとかアンさんと連絡先交換してもらいなって言って、うん、与えてもらって、だからその時はこんなちっちゃい携帯電話でした、でメールと電話だった。スマホとかじゃなかったの、なんかする、うん、そうそうそう。俺らだから親子関係じゃないけど、なんかそういった側面もね。そうね、そうね、家族みたいですね、兄弟というかね、兄弟、そうね、親でもなきゃ不思議な感じ、不思議だよね。だって妖怪人間って打ち上げあったか、あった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 わ、あった、そうか、それちょっと先帰んなきゃいけない、やっぱりサンタさんの格好してなんかやった気がする。なんかこのとこ覚えてないな。そっかそっかそっか、それでキックボードもらったんだよな、確かそれはすごい覚えてる。うん、でもなんかさ、二次会行けなくて、そうそうそう、うん、そうだ、時間的にね、1次会だけで。年齢が上がってきて本当に嬉しいのは、そういう打ち上げとか、そっか、そういうなんかみんなでご飯行った後にもう一軒行こうかみたいな時に、うん、そっか、確かに絶対帰るルートがなくなったっていうのが、選択権が自分で、ね、帰らなくてもいいよ、ね、もうちょっといられるっていう、自分のタイミングでね。室蘭でさ、映画撮ってたからさ、なんか美味しいものを食べて、お寿司屋さん行った。うちの母とかも一緒にいて、楽屋もんじゃみたいな名前、楽屋もんじゃ、うんうん、ホットケーキとかね。映画の時とかは、一番クライマックスのシーン、1週間撮ってた間とか、うん、毎回ケータリング来てたから。そうだっけ。そうそうそう、一緒に食べようって言ってくれて。なんかさ、あと今絶対やったら怒られるけどさ、なんか泳いでなかった池みたいなのでさ、ね、あれちょっと羨ましかったんで、なんかね、撮影現場になんか水が溜まってる、自然じゃない、あれ衛生的にどうなんだろう。元かあったと思うけど、いやすごい暑かったんだよね。レンドラは冬で、うん、映画は夏で、そう、夏休みに撮ってて、撮影終わり入っちゃうわとか言って。そうそう。福君運転とかはまだね、取ってないんですよ、免許。そうなんだって。取る？取りたくて。取りたい？今年中にっていうのは。あんちゃん運転は？あ、するする、すごいするよ、うん、でもね、30になってから。あ、そう、うん、あのやっぱ子供が双子ってなった時に、うん、やっぱりキャパシティ、両手で手でどうにかできるキャパシティを超えて。そうだよね一気に2人だもんね。そう、一気に2人で、あ、これは運転できないとなって思って、うん、撮影で知り合ったカースタントの人に、はい、ちょっと家庭教師じゃないけど家に何回か来てもらって、うん、車のレッスンをしてもらって、うん、みたいな。教習所にじゃ通ってじゃなくて、免許は持ってるのペーパーで。ああ、そういうことね。そうそうそう。でも乗りたいって思う？うん、交通手段として、うん、そうね、具体的に車の方がいいなって思う場面がたくさんあるから、うんうんうん、ちょっと遠く行ったりとかね、うんうん、それこそゴルフをちょっとずつやるようになって。嘘。で、そうなった時にお仕事ではやっぱ、うんうん、マネージャーさんとかが運転して連れてってくれるからいいけど、自分で行きたいってなった時に、うん、車ないと、やっぱ迎えに来てもらうとかじゃないとできなくなっちゃうから。あ、でもゴルフやってたら絶対やった方がいいね。ランちゃんゴルフは全然やってないけど、中学校ゴルフ部でした。え、マジか。そうなんだ
すげえ。やっぱさ思うんだけどさ、野球やってる人ってさ、うん、ゴルフってリンクするよね。そうだね。なんか大体みんなやってない？やってる、うん、めちゃくちゃ多い。選手とかでも多いし、ね、そうだよねそうだよねって思う。え、いいね。ちょっとじゃああんちゃんがさ、いろいろ落ち着いた頃とかに、うん、あとこれで10年後とかさ、うん、今度集まるときはゴルフとかで行きたりするんだよ。いやまあでも全然あのスケジュールさえいける？うん、あ、そう、 OK だったら全然。 いやでもね、逆にもうペーパーゴルファーなんで、運動神経大丈夫でしょ。服もなんかネットニュース見たな。そう、なんかインドアでだけど100切りしてんの？90、インドアでで91だった、うん、まあ、だから出てどう出るかだよね、まあ、そう、実際に100前後ではあるだろうなっていう。いやでもね、いいじゃん。なんかそういう趣味とかも一緒に行けたりしたら面白いね。でも当時は YouTube とかも本当なかったし。そうだよね。そうだよね。YouTube とかって集まってんだから、うん、そうやってね、なんか公開できるようになったのもね、うん、ね、なんかあの2人のやつもさ見たけどさ、なんかコメント欄にさ、また妖怪のみんなで、ね、うん、そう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 、集まってくださいみたいなね、うん、こうやってさ、なんだろう、オフィシャルで会えるのってもう番組で企画とかさ、そういうのやってないとね。そんなのこっちから作れないじゃん、うんうんうん、そ, うそれはすごくやっぱもう時代だよね、うん、画期的だよね。もちろんね、プライベートだけでも会いたいけど、ね、なんかせっかくだし、そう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 、ね、みんなにもその様子を共有したいみたいな、ね、どうですか服は。なんか当時、うんうん、あんちゃんなんかこう、でももうなんか本当お姉さんのようなお母さんのような。いや本当だよ、膝の上とかにいたもん。そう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 なんね、うん、でなんかそう寝てたりとか、うん、よくあの頭のね、とんがりがね、刺さりそうになってうっみたいな。母性やな。ベラ様も母性だったしね。そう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 、うん、いやでも本当福くんはね、なんか弟みたいな、息子みたいなっていう、なんかやっぱり頑張ってるのも一番近くで見れてたから、うん、守ってあげたいとも思ったし、なんか成長見守りたいとも思ったし無理してるなとか無理しそうだなっていうのもさ、すごいわかるじゃん、なんか、うん、だって大人だってこんなに疲れてるんだから、疲れてないわけがないよ ね, よねみたいな。それでもいや大丈夫ですみたいな感じで、うん、だからなんか その小学生とかが先生に恋するじゃないけど、うんうんうん、みたいな感じはあったよね。服、あ、でも本当大好きだった、ね、2人ともずっと一緒にいたかったもんね。なんか寂しかったよね、だから終わった時 ね, ね。私さ、こんなさ、うん、あの素敵なエピソードの後で思い浮かんだのが、うん、はい、ドナルドダックの真似めっちゃ上手かったよね。覚えてない、覚えてない、俺の印象、ね、あ、なんかでもかさ、あったか、やってますよ、未だにやってますよ。未だにやってる、今もできますよ。やりましょうか。でもしかも何回もさ、あの、うん、福くんもやってって言ってたんだよ。あ、言ってたかも、うん、やってやって、なんかさ、あとそれでそれのなんか、巻き戻しみたいなさ、やってた。そんなのドナルド関係ないかもしれないけど、テープが巻き戻ってるとか早送りで、あれだよ、ベムの編集で、まあ、効果音のコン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 って言って杖を叩いたら、はいはいはい、あの人のなんか間すり抜けてみたいなやつの音をやってたんで、多分それでみたいなやつね、妙にね、おかしかった。遠くにいる人をね、まあ、そんな思い出がないって思われそう。いや、そうでもないんだよみたいな。アンさんはひよこの真似、あ、よく覚えてるね。まだやってるよ、しかも結局ね、我々変わらない。そうそう増えないからね。そうなの。ひよこいいですか。ひよこね、ちょっとね、いきますよ。やってたわ。やってたわ。うん、意外とね、謎にクオリティ高いけれど、落ちがつかないっていうね。うまいね、で笑っちゃうやつ。うわ、懐かしいな。懐かしいわ。でもなんかすごい昔って感じでもないんだよな、なんか感覚的に。なんか逆にちょっとね、怖いというか、うん、もうそんな経ってたんだ、なんかね、そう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 、うん、タイムトンネルをくぐったかのような感じがするというか。う、ね、もっと年齢早いんだろうな。うん、さあ、ということで、はい、お食事処にやった到着ということで、ここからはあんちゃんの、はい、チャンネルの方でお楽しみいただき、あんちゃんもだから自分であれずっと回して、そう、今日はね、あのえちらおちら、編集は、編集はもちろんあのスタッフさんにお願いしてるけど、うん、結構でも一人で今日は構えて撮っていきたいと思います。企画とかも考えてとか、うん、宇多田ヒカルさんとか来てたよね。そうなの、すごいよ、すごい。しかもね、宇多田さんの方から客オファーをしてくださったりして、お料理貴重な、そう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 、そうだから今回こう集まるのでね、うん、どういう風にやろうかみたいな話とかしたり、うんうん、手作り感満載のね、もういや、もう本当プライベートね、
プライベートにカメラがちょっと入ってちょっと入って、そうそう、だご飯も前編じゃなくても最初の方ちょっと皆さんにチラッと、うん、ってことでアンチャンネルのお食事に到着したんですけど、すごいアンちゃん全部自分で機材バッグを自ら大女優ちょっとさやって絶対にこちらはアンちゃんのチャンネルでご覧いただけますので、うん、皆さん交互期待、交互期待、俺入ろうか、一回座ろうか、俺座る、高くまずこっち、こっち多いよ、マネスがということで、まあじゃあ5時間ぐらい回したら、はい、皆さんからプライベートということで、じゃあ亀チャンネルは切ります。こんな感じでお届けしますので、 US がどうかじゃあ亀チャンネル、はい、お別れです。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。バイバーイ。